皆さんこんにちは、岸と申します。さあ今日もアニレモやっていきましょう。サイエンティストテレビマンさん、本当に治るんですか？おそらく可能だ。この天才が作ったエネルギー分け与え装置機能を使えば、アップグレードタイタンテレビマンから他のタイタンへとエネルギーを受け渡せるはずだ。まさかそんな機能があったなんてな。早速始めましょう。よし、アップグレードタイタンテレビマン、エネルギー供給を開始しよう。すげえ、アップグレードタイタンテレビマンの胸からエネルギーがどんどんアップグレードタイタンカメラマンへと注がれていく。リアクターがついに光り始めましたよ。おお、これは大成功だな。ここは一体どこなんだ？おお、アップグレードタイタンカメラマンが目覚めたぞ。ここはラボだよ。お前は1ヶ月ぐらい眠ってたんだ。そうなのか。何やら胸が温かい。アップグレードタイタンテレビマン、お前がエネルギーをくれたのか。大成功のようだな。さすが私は天才だ。いろんな機能をつけておいてよかったな、サイエンティストテレビマン。よっしゃ、アップグレードタイタンカメラマンが蘇ったぞ。これはめちゃめちゃ嬉しいな。その調子でアップグレードタイタンテレビマン、タイタンスピーカーマンの方もよろしく頼むよ。エネルギーが、そうか、エネルギー切れか。よくやってくれた、アップグレードタイタンテレビマン。アップグレードタイタンカメラマンが蘇ったぞ。またエネルギーがチャージできたら、タイタンスピーカーマンも復活させよう。何はともあれ、アップグレードタイタンカメラマンだけでも元に戻ってよかったな。お、早速メディックカメラマンたちが修理してるぞ。これでやっと腕の修理ができます。しかし戦場に出るにはまだ時間がかかるでしょう。まあそりゃそうだよな。目覚めただけでも相当嬉しいぜ。おかえり、アップグレードタイタンカメラマン。戦況はどうなってるんだ、アキシ。ああ、それなんだけどさ、お前とアップグレードタイタンスピーカーマンの頑張りによってめちゃめちゃでっかいサイエンティストを撃破できたのは良かったんだけどよ、どうやら小さいサイエンティストが操ってたっぽいんだよな。グリッチも強化されて、他のスキビディトイレたちの幹部も健在。新しいスキビディトイレを開発してるって噂だしな、気は抜けない状況だ。なるほどな。それだけじゃないんだ、ワールドコレクターってやつをダークアキシが乗っ取ってパラレルワールドからタイタンを連れてきたんだ。別世界のタイタンどもが敵になっているということか。そうなんだ。しかも一体一体ワールドコレクターによって強化されてやがる。アップグレードタイタンカメラマン、もう一人のお前に気をつけろ。めちゃめちゃ強いぞ。大型のブレードとシールドを装備しているのか。厄介だな。それだけじゃない、アップグレードタイタンスピーカーマンの偽物、まあ偽物ではないんだが、厳密に言うと他にもアップグレードタイタンテレビマンの改造体がいるんだ。こいつらは通称グリムエコーズっていうらしい。どうにか洗脳を解いてやりたいけど、一回改造されちゃったら無理だろうな。今俺たちにとっての敵はスキビディトイレとそのワールドコレクター、二大勢力と激しい戦いを繰り広げてる最中だ。なるほどな、説明ありがとう、アキシ。おお、メディックカメラマンさすがだな。ちょっと話してる隙に腕がだいぶ回復してるぞ。いえいえ、外装だけです。まだまだ時間はかかりますよ。いやー、さすがメディックカメラマン、頼りになるぜ。どうせ修理してるんだったらついでにアップグレードしてもいいかもな。アキシさん、そんなこと可能なんですか？なんかメディックカメラマンの仕事ぶりを見てたら俺も改造したくなってきちゃったよ。本格的に治るまで肩のカメラユニットを外して、その代わりに大型ビームキャノンを搭載してエンジンの出力を。おお、アキシさんが何やら考えていますね。よっしゃ、改造プランが固まったぞ。よし、メディックカメラマンが修理してる時になんだが、ちょっくらいじらせてもらうぞ。ちょっと待ってください、アキシさん、今から改造するんですか？ああ、一回改造するから改造した後に直してくれ。そんな無茶な。さあ、腕も直せるだけ直してバックパックキャノンを作っていくぞ。いや、めちゃめちゃ強そうなんだよな、このバックパックキャノンが。さあ、そしてリアクター周りの、はい、エネルギーを充実させたら完成だ。リゲイニングアップグレードタイタンカメラマンだ。おい、アキシ、何を考えている。とにかく今は修理を急いだ方がいいだろう。なぜ改造なんかしたんだ。いやー、スキビディトイレ最新話を見てたらさ、それを再現したくなっちゃってさ。なあ、どうだ、かっこいいだろ。まあ確かに強そうでかっこいいですが、サイエンティストテレビマンさんの言う通り、
修理を待ってから改造した方が良かったんじゃないですか。そろそろ私たちにアップグレードタイタンカメラマンを修理させていただいてもよろしいでしょうか。あメディックカメラマン、ごめんごめん、でももうちょっとだけ待ってくれ。どうだアップグレードタイタンカメラマン、背中のビーム砲ぶっ放してみたくなんないか。ああこれはすごい兵器の予感だ。標準装備でついていた肩のカメラを外して、その代わり背中から大型キャノンがね前に出やすいようにしたんだ。本家動画を参考に、はい、ジェットパックに新しいキャノンをつけた感じだぜ。どうだ、めちゃめちゃ強そうだろう。そうだな、アップグレードタイタンテレビマンのおかげだ。エネルギーが満ち満ちている。よし、腕は正直治ってねえけれども、とりあえずキャノンの試し撃ちと行こうぜ。タイタンカメラマンさん、復活したばっかりなのにもう戦いたいんですか。戦闘狂ですね。すっとん狂、そんなこと言ってはダメです。お久しぶりです、アップグレードタイタンカメラマンさん。大胆のビリ、今日も大胆に参上。おお、大胆のビリ、久しぶりだな。アップグレードタイタンカメラマンさん、かわいそうに、頑張ってサイエンティストを倒したのにすっとん狂だなんて。戦闘狂と言ったんですよ、戦闘狂。どちらにしてもあまりいい言葉ではありませんよ、パロさん。どうやらバックユニットに新しいキャノンをつけたようですね。タイタンカメラマンさん、私の胸を貸してあげてもいいですよ。お前にこの新型キャノンを撃てというのか。大胆なビリー、申し出は嬉しいが、このバックパックのキャノンを撃ったらお前は大胆に粉々になってしまうかもしれないんだぞ。最高じゃないですか。粉々にはなりたくありませんが、大胆に粉々になるんだったら本望です。なんせ私は大胆なビリですからね。おい、あいつまた今日もわけのわかんないこと言ってるぞ。すいません、そろそろアップグレードタイタンカメラマンさんを。さあ私の腹筋に飛び込んできてください。全然ダメだ、全然話聞いてもらえない。いや正直今までのね、アップグレードタイタンカメラマンより強くなってる説あるからな。さあ、うおーすげー、転んじゃってるぞ。そんな張り切らなくても大丈夫だぞ。おい、ゆっくり撃て、狙いを定めて。さあレーザービームだけじゃなくてね、はい、機銃もね、はい、めちゃめちゃいっぱいついてますから。ということでね、うわマジで強いわ、アップグレ、おおすげー飛んでる、吹っ飛びまくっている。大胆なビリー、大丈夫かー。おーい、粉々にならなくてよかった。大胆なジャンプを披露できて幸せです。ガク、素晴らしい威力だアキシン。バックパックに搭載されたこの大型ビームキャノン、これでどんなスケビリー通りにも負ける気がしないぞ。かかってこい、ワールドコレクターとやら。アップグレードタイタンカメラマン、一つ言い忘れてたけど、背中のキャノンはお前のエネルギーを燃料に打ち出してるんだ。だから打ちすぎるとまたエネルギー切れで動かなくなっちゃうぞ。おい、そんな大切なことは先に言え。本当ですよアキシさんたら。しかしすごい威力なのには変わりない、本当に感謝している。ああそうだろ、礼なんていいんだよ。俺たちもお前がいなかったら困るからな。本当に礼なんて大丈夫だぜ。本当にありがとうアップグレードタイタンテレビマン、お前がいなかったら私は復活できなかった。俺にも少し感謝して。アキシ、ありがとうな。もちろんお前にも感謝している。いや、どういたしまして。いや、やっぱりタイタンは並んでこそのタイタンだな。めちゃめちゃかっこいいなお前ら。あとはアップグレードタイタンスピーカーマンが目覚めてくれれば。アップグレードタイタンスピーカーマンの方が損傷は少ない。アップグレードタイタンカメラマンが目覚めたのであれば、タイタンスピーカーマンも少しエネルギーを与えてやるだけできっと復活するだろう。それを聞いて安心したぜ。ところでよ、アップグレードタイタンカメラマン、まだ動き足りないんじゃないのか。リハビリも兼ねて演習場に行こう。ちょっと待ってください、まだ腕も治っていませんし、本調子じゃないんですよ。さあ行くぞアップグレードタイタンカメラマン。もう直すの諦めようかな。これよりホログラム演習を開始いたします。対戦相手はパラレルワールドのアップグレードタイタンカメラマン。よし、アップグレード前のやつだからな、正直あいつには勝ってほしいもんだ。いけるかアップグレードタイタンカメラマン。そう？じゃあこのバトル終わったらゆっくり休んでくれ。ゆっくり休んでくれじゃないんですよ。先ほどメディックカメラマンさんがまだ修理は終わっていないと言っていましたよ。聞こえていましたか？全然聞こえてなかった。もうとにかく背中のキャノンの威力を試したくてさ。もうあなたって人は。相手は同じアップグレードタイタンカメラマン、ホログラム
とはいえ、やつはピンピンしている。ボロボロの俺でも勝てるかどうか。大丈夫だ、アップグレードタイタンカメラマン、お前ならやれる。よし、ホログラム演習開始。打ちまくれ、アップグレードタイタンカメラマン。よっしゃ、いいぞ。接近戦は正直そんなにできねえからな。距離を持って、あ、でも機銃が当たりやすいか。さあ、HP を見て、おーっしゃ、ホログラム倒したぞ。背中のビームキャノン、やっぱりかなり高出力だからな。うん、エネルギーをね、使うとはいえ、これがね、直撃したらひとたまりもないぜ、スキビディトイレたち。よっしゃ、これはむしろ強化されてるぞ、大幅に。いやー、お疲れ様、アップグレードタイタンカメラマン。いや、元気なようだったらそのまま出撃してもらおうと思ってたんだけど、さすがにボロボロだな。今日はゆっくり休んでくれ。アキさん、あなたって結構スパルタなんですね。はい、というわけでですね、今日はアップグレードタイタンカメラマンが見事に復活しましたということでね、こりゃめでたいぜ。さあ、アップグレードタイタンスピーカーマンもこの調子で目覚めてくれたら嬉しいんだが、というわけでね、はい、今日の動画面白いと感じてくださったら高評価、チャンネル登録をぜひぜひよろしくお願いいたします。おお、そんなに嬉しいか、アップグレードタイタンカメラマン勝利の舞を披露している。さあ、今日も最後にじゃんけん T レックスやっていきましょう。いきますよ、最初はレックス。じゃんけん、何が出てくる。出てこようとしてるのは、はい、レッドロックグーだ。レッドロックバーサスアップグレードタイタンカメラマン。おお、一瞬で勝負がついた。いや、やっぱ肩のキャノンめちゃめちゃ強いな。それでは皆さん、今日はこの辺でまたねー。今日エネルギーに満ち満ちてるな、本当に。